はい、またお出ましです。元銀座カプセルのとこです。さっきね、エンバーリットユエルチタンがもう燃えすぎちゃって、ビヨーンって炎が上がって、この、ね、キューベンファイバーみたいな、第2マキューベンハイブリッドみたいな、このタープね、穴開きそうでもうびっくりしちゃいましたけど、まあなんとかね、たとえね、580円、今日見たらね、501円でしたね。値段下がってんじゃないですか、これ。に穴が開いちゃうんじゃないかなって思って焦りましたけれども、まあ大丈夫でしたということでね、今宵も赤ちょうちんでしのいでます。またお願いします。